間違いいっぱいの自動車選び、ヒラリー男爵です。今回は CX30、2026年8月の商品改良について述べていきます。CX30 は現在、マツダの中で中心的なポジションに位置するモデルになりました。この改良が何を意味しているのか、わかりやすく見ていきたいと思います。メインコンテンツは、試乗時はここを意識してチェックされたらいかがですかという10箇所になります。では、最初のコーナーは下で変更点。まずは要点だけ、もうほんとさらっとね、見ていきます。グレード構成は 2000cc ガソリンモデルが 20C、20S、そして 20G という流れ。ここに新しく 2500cc の 25L が乗ってきました。さらに 2000cc と 2500cc のそれぞれに特別仕様車のエアエディションが追加されます。エントリーの 20C はカタログモデル化されて、従来より2万円安の264万円。20S も従来の同等グレードと比べて、ほぼ横ばいくらい。20S ツーリングからこの差し替わったのがね、20G と考えると5万円の値下げになっています。一方で最高価格は上がって376万円になりました。では、変更の目玉となる部分を見ていきます。一つ目は 2500cc ガソリンエンジンの追加。二つ目が廉価グレードだった 20C をカタログモデル化。そして三つ目が特別仕様車エアエディションの登場。このエアエディションは外観のパーツをブラックでまとめて、内装にはグレーとホワイトの明るい配色が採用されています。グレードごとの装備差はもう2つだけ押さえておけばね、十分かなと。シートベンチレーションと360度モニターが 2500cc の L だけの専用装備になります。で、センターディスプレイは一番下の 20C だけが 8.8 インチで、それ以外のグレードはすべて 10.25 インチになります。あとは上に行くほどに装備が良くなっていく素直な構成です。そして今回、全グレード共通で安全装備が世代更新されました。PSM、ブラインドスポットモニターとか、緊急時車線維持支援。安全装備については3章の項目の中で述べさせていただきます。では次のコーナー、2章として10のチェックポイント、市場で差を見抜くというのをね、10個挙げていきます。実際にディーラーに行って 2500cc モデルに試乗されるときに、どこを意識してみればいいのか、市場で差を見抜くための10個のチェックポイントを考えました。この10個のポイントをね、意識して確認されれば、限られた試乗時間を有効に使えると思います。では1つ目。冷感指導での挙動を見る。できれば試乗車の車が完全に温まっていない状態、エンジンが冷えている状態から確認したいところです。大体営業さんが先に温めといてくれるのが試乗車なので、難しいんですけれども、うまくね、タイミング見計らって試乗させてくださいって言えば、冷えてる状態からエンジンかけられるかもしれない。でね、エンジンが冷えてるときは、燃料の噴射制御が通常とは異なるんですね。あとは AT のフルードオイルとか、駆動系その他、あらゆるところがね、冷えていて、ギクシャク感が出やすい。D レンジに入れた時のショックだけでもわかるかな。あとブレーキだね。ブレーキもだいたい冷えてる時は、最初はちょっとカッコンガッコン行きやすいんで。で、2つ目のポイント。時速10キロから30キロでのオンオフテスト。もう本当に低速の時にね、アクセルをちょんと踏んだりパッと戻したりしてみると、2500cc が小さい車に大きいエンジンという組み合わせですから、ギクシャク感が一番出やすいのがね、ここだと思うんですよね。どんなところを見るかといえば、踏んだ瞬間に頭が揺れるとか揺れないとか、一瞬遅れてからグッと出るようなね、飛び出し感があるとか、あとはペダルを踏む速度を数秒かけてちょこっと踏むか、スパッとちょこっと踏むか、同じ量までアクセルペダルを踏むにしても、そのかける時間を変えてみるとかね。で、3つ目。渋滞を想定した微低速走行。ブレーキペダルを温めるようなクリープ走行で、少しね、ブレーキを当ててみる。であとはアクセルを数ミリだけ踏んで時速10キロぐらいまでゆっくり加速してみる。
で、この時にあんまりよろしくない車は、クリープっていうね、アクセルを踏まなくても10キロぐらい出ちゃう。これはね、扱いにくいです。で、ほんとね、ここに神経使うと、日常の渋滞とか通勤で疲れちゃうので、結構ね、大きなポイントです。で、4つ目。交差点を曲がった直後の再加速。交差点曲がってね、車体がこう道に対してまっすぐになるタイミングで、アクセル踏みますよね。で、減速して旋回して、ここから立ち上がるという一連の動作の中で、駆動力が滑らかに立ち上がるかどうか、一瞬反応しない間がある車もあれば、いきなり唐突にドンと出る車もある。このあたりは、アクセルペダルを踏み込む速度っていうのも重要なので、本当普段の自分の普段乗られている車と同じように操作して、どういった挙動になるかっていったところでね、チェックしてみてください。で、5つ目。緩い上り坂での一定走行。これはね、シチュエーションが許せばとなりますが、緩やかな上り坂でね、アクセル街道を一定にしたまま走ってみる。で、細かいペダル操作をしてみて、それだけで速度を維持できるのか、それか AT がシフトダウンしてぐんとね、回転数を上げちゃうのか。で、回転数が上がると、アクセルレスポンスっていうのは上がりますから、その時点で飛び出さないかとかね、このあたりをチェックされたらいかがですかっていうところ。で、同時に速度が乗らないのにアクセルペダルの回度が増すということは、車のエンジンに対して負荷が増します。嫌な振動とかも出やすいので、これもね、見てみると。で、ポイント6。時速40キロ、50キロ、60キロぐらいからのじんわりとした再加速。ペダルの踏み込んだ量に対して、加速がね、どれぐらい強くなっていくかと、キックダウンするかしないか、ここを意識されると 2000cc と 2500cc の差が分かりやすいかなって思います。で、7個目。時速80キロからの高速再加速。これはね、営業さんにちょっと踏んでみていいですかって言って、多分ダメとは言わないと思いますけれどもね。あとは自己責任でっていうところで、さっきと一緒です、内容は。じわーっと踏んでみたり、スパーッと踏んでみたり時に、キックダウンするかしないか、それからどの辺のね、回転数とギアポジションを使うか。これが 2000cc と 2500cc の差が分かりやすいところ。で、8つ目のポイント。アクセルを完全に戻した時の減速感。エンジンの抵抗感っていうのは、エンジンブレーキになって出てきます。どのくらい滑らかにこの抵抗を出せるかというのが重要。正確に言うと、エンジンブレーキがズバッとかかっちゃう車もあれば、じわっとかかる車もある。で、助手席の営業さんとか見ていてね、首が前に少しでもカクンと動いたら、それは乗り方が悪いか合っていないか、車が悪いか、そのどれかになります。9個目のポイント。音と振動の質の部分。2500cc の方が多分低回転で走れるようにシフトプログラムが作られていると思います。で、そうすると逆に言うと、ステアリングとかシートの座面に小刻みな微振動が伝わってきやすい状況にもなる。意外とね、やっぱり小さい車に大きなエンジンっていうと、わずかなね、トルク変動とか振動というのが、車体を通じてドライバーにね、伝わってきやすくなるんですよね。こんなにでかい排気量いらないよっていう場面でしたら、逆にね、弱点が気になる場面もあっても不思議じゃないです。で、10個目のポイント。一番最初のね、冷えてる時にギクシャク感をチェックしてください。もう絶対差がありますっていう感じだったんですけれども、その逆でね、走ってきて温まってきた後に駐車場の中で駐車してみるとかが一番いいかな。オートマティックの AT とかブレーキ、アクセル、こういった部分が滑らかになってるかを確認されたらまた面白いです。これね、冷えてる時と走った後の温まった後と両方試せれば最高です。では次の章いきます。3つ目の章は BSM の進化。BSM ってもう最近も当たり前ですよね。ドアミラーの中にオレンジ色のチカチカって光るのがあって、斜め後ろにいる車を教えてくれる。で、中身見ていきますね。1つ目の進化が降車時警告機能の追加。車を止めてエンジンを切って、さあ降りようかとドアを開けようとした瞬間、後ろからね、自転車が来たりすることって
もう可能性は、でもゼロじゃないですよね。どんなにバックミラーで後ろを見てからドアを開けても、下り切った坂の下に車を止めた時なんか、ものすごい速度で自転車が来る時とかありますからね。ヒヤリとしなくても神経使うのは事実。なのでね、ピピピピっていう教えてくれると思うんですけれども、これはね、すごくいい機能だと思います。2つ目は、自動ブレーキのね、スマートブレーキサポート。これが交差点対応になったという話です。今までね、自動ブレーキって前を走ってる車への追突防止がメインで、それはわかりやすい。でも、実際の交通事故が一番多く起きている場所って、これはもうご想像の通り、交差点です。今回の進化で、右折するときに対向車線からの直進の車を検知してくれたり、危険があれば自社にね、ブレーキを自動でかけてくれたり、いわゆる右折の事故の対応というのが取り入れられました。で、もう一つ、信号のない見通しの悪い交差点で、交差点に入るときに左右の死角から近づいてくる車とか自転車を検知する機能も追加されたと。バイクとか自転車に反応するようになったっていうのがね、すごく嬉しいです。どうしても小さくてかけれやすいものですし、それでいてちょこまか動くものですからね。これ車に乗ってみないとわからないのはよくある。もう自分も昔そうでした。でね、ここまでの話見てくると、装備が増えて便利になったねっていうのはね、そんなに多くない。で、どちらかというと、機能の多さそのものより、マツダの姿勢が素晴らしいなと思います。もうマツダはこういうのをね、上位グレードのセットオプションにして出し惜しみしてこないっていうのが、もう今までもそうだった。マツダ2があった時に一番安いグレードでも、ブラインドスポットモニターが標準だったり、本当に必要なものは何かって考えて、それだけは一番安いグレードからつけてくれていました。で、それはやっぱり CX30 でもそうだね。このあたりの姿勢がね、もうメーカーとしてもうすごく親切で思想が高いというか、お客様思いというか、すごくいいなと思ってね、好きです。もう本当安全装備っていうのはね、もう運転が下手な人のためのものじゃないです。もう運転がいくら上手な方でも、もう絶対にね、死角っていうのはありますし、あと疲れてる時だってありますし、で、雨でワイパーが劣化してる時なんかもね、現実世界だともう普通にある。もうほんとね、車っていつも完璧な状況じゃないし、人間の状況だって完璧じゃない。なので、そういった時に助けてくれるものとして、安全装備ってすごく重要だと思っています。じゃあ4章いきますね。次のコーナーは、ネットの反応に物申すというコーナーです。ではまず、ポジティブな声を3ついきます。1つ目は、エアエディションのシート色が最高。マツダの特別使用者は外れが少ない。ディーゼル廃止は長距離走る人以外なら仕方がない。マツダってね、もう結構昔から白い内装色を普及価格帯のモデルで用意されていました。これがね、すごく魅力的だとね、自分も思っていました。白い内装色っていうのが、高級ラインナップの車に限られることが多いので、だからこそね、マツダの白内装というのが価値があったと。で、今回はね、ちょっと特別使用車になっちゃいますけれども、CX30 のイメージにすごく合っているなと思います。都会的な CX30 だからね。で、ディーゼルについては、確かに 1.8 リッターのディーゼルっていうのは、2200cc と比べて評判が良くなくて、ディーゼルらしい力強さが味わいにくかった。で、それ、プラスして、ごめんなさいね。プラスしてフロントが重くなって、サスペンションの鉄筋が変わって、ネガティブな影響も出てくると、本当コンパクトな車ほどね、フロントが重くなると走りにくくなる傾向というのが、顕著ですので、差は燃費の差ということになってきますかね。なので、ディーゼル好きな人にとっては残念。ディーゼルが嫌いな人にとっては良い改良とね、言えるかもしれないです。では、ポジティブな意見の2つ目。立中 OK の全高 1540mm プラス 2500cc の余裕プラスベンチレーション付きのホワイト内装を300万円台で実現している CX30 2.5 エアエディション。コンパクト SUV の最適解すぎると。もうほんとね、
もう、最近、軽量コンパクトで 2500cc エンジンを搭載する車っていうのがね、他にね、あんまりなくなってきました。あるのは同時期に出ているマツダの CX、ごめんなさい、マツダ3か。マツダ3とこの CX30 ぐらいになるかな。でもね、この数字だけで最適解を語るっていうのは、カタログオタクって言われちゃいますよと。で、実際に乗るとね、CX30 のリアサスペンションが、少し沈んだだけで底付きのような反発力がありました。前高が低いのはいいけれども、SUV としてのストローク量がね、確保されているかどうか、で減衰力を高めて、サスペンションの作動量を減らして、底付き感を減らしてくれているのかと、最適というにはね、自分はね、まずここを変えてくれと、このあたりをね、見てから最適かどうかと判断されたらいいかなと、自分もね、そうしたいと思います。で、ポジティブな意見の3つ目。2500cc マイルドハイブリッド追加は、ディーゼルの代わりとしてはパワー十分。新型 CX5 と同じユニットだけに期待できそうと。ほんとね、さっきの話にもつながりまして、やっぱり車体が軽量ということはすごく大きなメリットです。もちろん軽い車体にトルクの大きなエンジンを搭載すると、前後の揺れが目立ちやすかったり、アクセルの微小な操作でギクシャク感が出たりとか、ほんとね、ダイレクト感や余裕と、この滑らかさを欠く部分っていうのが、本当に紙一重。でも、マツダだから、念入りに調整して出してきてくれるんじゃないかっていうのがね、もう本当に思う。これが今まで積み上げてきたマツダのブランド力というか、ブランドイメージ。懸念点で言うと、PY 型というマツダの 2500cc が、少し古くなってきたというのが否めない。で、マツダのエンジンってね、1500cc や 2000cc がすごく質が高いので、この PY 型も質感が上がっていることを期待したいなと。どっちにしてもね、久々に出てきた実用ではなくて無駄のためのエンジン、ここに嬉しさを感じます。じゃあ、ここからはネガティブな部分を見ていきます。まず、ネガティブな意見一つ目。エアエディションでもサンルーフの設定がないのは残念。サンルーフね、いいですよね。自分も欲しい装備の上位というかもうトップ。この価格帯ですと、もうライバル社にはサンルーフの設定がね、当たり前のように揃っているので、なおさらですよね。でもね、声を大きくして言いたいことがあります。自分を含めて、YouTuber その他様々な人がね、これも欲しい、あれも欲しいってこう SNS で発信し続けてきたために、車の値段が上がっていったっていう側面が考えられます。メーカーはリサーチを行って、どういった車が望まれているかっていうのをね、もうずーっとチェックしてる。自動車メーカー、特に日本のメーカーは、世界最高峰のリサーチプログラムを持っていると言われてますから。でね、みんながあれこれ欲しくなって、高くても買うよっていう意見を真に受けちゃったっていうのかな。そういうメーカーがあったり、多かったり。で、するとね、もう何でも装備して値段を上げる。実際に買う人がいればいいけれども、買わない人が多いと失敗作になる。でも、またそういった情報を拾ってきて、また繰り返すと、自由に発言できる場所がいっぱいあるので、メーカーの仕事はオプション設定を減らして、1円でも車両価格を下げていくことかなと。これからはね、これが望まれるのではないかと思っています。じゃないと自動車の文化がね、なくなっちゃうような、ほんとそんなとこまで来てると思う。で、ネガティブな意見2つ目。ディーゼルが消えたのは燃費やトルク感の面で寂しい。ガソリンの 2500cc では完全に代替できないのではと。燃料代だね。そこだけ見ればディーゼルはすごく魅力的。でもね、トルクっていう言葉の意味、どう思って使ってるっていうのはね、聞きたいです。トルクって、低回転トルクもあれば高回転トルクもある。そもそも最大出力は回転数かけるトルクか割る716ですから、高回転のトルクはガソリンエンジンの方が上なんじゃないかな。もう一つ、アクセルペダルは何のためについていると思いますかっていう話。アクセルペダルっていうのはね、
エンジンのトルクを抑えるためについている。空気量を減らしてガソリンの供給量を減らすのがアクセルペダルの仕事。なので、低回転からドカンと全開にしなければ、低回転トルクというね、言葉の意味は薄くなります。でね、そういった運転をしてもいいかと問われれば、これはね、自分はダメだと思います。もうね、エンジン巣だらけになっちゃう。マフラーからも吹いてきて、マフラーの周りが真っ黒の車とか、低回転からドカドカ踏んでる車ですからね。これについては、マツダのディーゼルに詳しい方でしたらね、きっと理解してくれると思います。では、ネガティブな意見3つ目。ルーフレールがつくと印象が変わるけれども、そもそも下部の樹脂部分が好きになれない。外観のバランスにまだ違和感がありますと。そうだね。自分も単純な見た目で言えば、樹脂パーツもボディ同色の方が CX30 美しいかなと思ったりもする。でもね、一歩引いて、少し離れたところからね、車を見ると、黒いパーツのおかげで、車自体がすごく薄く見えます。クーペ風 SUV というところにこだわれば、この薄さが重要でしょと。では、ルーフレールどうでしょうかね。ルーフレールがつくと車を大きく見せて立派に見せるという効果がある。一方で、都会的なイメージの強い SUV である CX30。これ似合うかどうかというのはね、また別問題になってくると。全体的な統一感で言うとね、わずかというか結構クエスチョンマークをつけたくもなります。では、次は5章。まとめと 2500cc と 2000cc と合うのはどんな人といったコーナーになります。まずね、ちょっと前提として2つ挙げさせてください。1つ目は、アクセルペダルはパワーを出すためのものというより、パワーを絞るためについているものです。全開加速を使わないのであったら、カタログの最高出力というのはね、もう出せないというか出ないですし、エンジンの大きさだけで選ぶ必要はなくなります。で、2つ目。燃費というのは加速させた分だけガソリンを消費する。この2つがね、大事なところ。特に燃費の方で言うとね、どの車に乗ったとしても、同じ体重の車を同じ勢いで加速させれば、消費するガソリンの量はもう大体一緒になると。もうほんとね、エンジンのフリクションとか、車重車の本当のわずかなところとかね、実際燃費に関係してくるかって言ったら多分ね、してこないと思う。で、この2つの前提を置いた上で、選び分けの話をしていきます。まず 2000cc を選ぶべき人。世間の記事を見ているとね、見た目優先の人向けなんて言われていますけれども、自分に言わせると 2000cc の CX30 はもうそんな浅いモデルじゃない。エンジンは微振動があるけれども、それを除くと上質だし、トランスミッションは制御の熟成された6速 AT。これをマニュアルモードに切り替えて、あえて高回転をキープしながら走ってみると、これがね、驚くほどレスポンスが良くて、ドライブの喜びに溢れた走りを見せてくれます。ですので、ディーラーで使用されるときにね、マニュアルモードにして、高回転を維持したままアクセルを踏み込んでください。そこで、十分なパワーがあるなと感じられたら 2000cc で OK。逆に、あんたこれしか加速しないよ、遅いねと思ったら 2500cc の方がいいんじゃないかと。自分はね、多分もうここだけで選ぶぐらいにね、この高回転をキープしてアクセルを踏むというところが大事なところ。で、あとは、2年3年の短いサイクルで乗り換えられる方。1年あたりいくらのコストで乗れるかって考えた時にね、多分ね、自分は 2000cc の方が安くなると思います。次は 2500cc をお勧めしたい人。一番の理由はね、速度とか速さではなくて、心と走りの余裕ですよね。この余裕っていうのが別にトルクの数値を言ってるわけじゃない。一言で言えば、ステータス性になるかな。もちろん、4人とか常時乗られるんでしたら、このトルクという数値もね、大事ですけれども、その前に、スポーツモードを使ってみましょうと。これで多人数乗車の時のトルク不足感っていうのは、かなりね、低減されます。排気量がね、最近もうどんどん小さくなってきて、2500cc というのが、もう大排気量って言ってもいいんじゃないかなと言えるぐらいに、ね、なってきました。
なので、コンパクトボディ、軽量な車体、そして余裕の大排気量エンジン。この3つが揃ってる車っていうのがね、今の日本市場にもう何台あるのかと、パッと思いつくのはマツダ3とこの CX30 と、それくらいかな。所有する満足感やステータス性を心のどこかでもう少しでもね、大切にしたい方でしたら、2500cc というのは日々の生活をね、すごく豊かにしてくれる選択肢になるんじゃないかと。もう純粋なね、金銭感覚、損得だけで言ったら、2500cc は分が悪いかもしれない。でもね、あえて無駄と思えるような余裕にお金を払うこと。これこそがね、本当のステータス性、そして余裕なんじゃないかと自分は思います。以上、間違いいっぱいの自動車選び、ヒラリー男爵でした。